こんにちは、ゴッドコータンです。今回はダックアビスという海外の PVP プレイヤーが運営しているサーバー、ダック PVP というサーバーにやってきました。今まで僕はこのサーバーで様々な PVP プレイヤーと戦ってきて、いろいろなキットを使って1300キルまで行ったんだけれどもね。ゴッドコータンは毎回このサーバーで動画を撮り、新しいキットで遊ぶたんびに思うんだ。あれ?新しいキットって2分も持たないなって。つまり新しいキットを掴んでも、せっかくそれで遊んだとしてもすぐ殺されてしまうから、結局デフォルトのキットで遊ばざるを得なくなってしまうということ。ってことで、今回は新しいキットを使い、そしてそのキットを使ってこの動画が終わるまでの間、絶対に死なないでおこう。ということで、今回使っていくキットというのはね、ダックアビスキットだ。ダックアビスさんがカスタムしたキットなんでしょう。ポチッ。いやー、このサーバーの運営、ダックアビスさんが自分なりにカスタムしたキットです。果たしてどのようなアイテムが手に入るのか、非常に気になるところではあるよね。それでは、入手しよう。僕が手に入れたのが、このダックアビスキット。入手できるのは、弱いよー、なんだよこれ。ダメージ軽減4、まあ、エンチャントは強いな。TNT 付きトロッコ。ノックバック2の金の剣?はぁ?弱すぎるでしょ!釣り竿だ?ダメージ増加1の、なんだよこれ!ダックアビスの頭?こういうこと?何が楽しくて他人の頭かぶんなきゃいけないんだよ!クソが!ああ、最悪!ああ、そうか、そうですか!ダックアビスさんは確かに PVP 強いですよ。強いからこその慢心ってやつですね、つまり。俺はめっちゃ強いよ。強いから、そんなに大した武器を手に入れなくとも、勝てちゃうんだっていう。きっしょ。嫌だね、いや。やっぱエリートってのは困っちゃいますよ。ってことで、ダイヤモンドのヘルメットはちゃんと自分で持っているので、これをやって、はい、完璧。最強のエンチャントのダイヤモンドフル装備が完成しました。これにて、ゴッドコーターはこの上位の金リンゴ、あ、金リンゴもたくさんあるね。不死のトーテムに力のポーション、完璧じゃないですか。それでは、やっていきたいと思います。多分、ダックアビスさんは PVP に相当自信があるんだろうな。盾がもともとなかったんだもん。よし、行くぞ!はあ!なんかすごい綺麗だな。夕方って感じがする。スタッ!僕はダイヤモンドフル装備だ!絶対にやられないもんに!最強の武器を持ってるからに!よし、まずお前のことをぶち倒すよ。はあ!いや!はあ!いや!いやー!はい。これね、ダイヤモンドの斧のね、ダメージ増加1のエンチャントっていうのは攻撃力が10あるんですよ。だからネザライトの剣と大体同じなんですね。よっしゃ。あ。てかさ、これ弓なくない?今人から手に入ったけど、もともと弓とかなかったんだ。あーね。全部クロスボウで戦うスタイルなんですね、ダークアビスさんは。やんのかお前。こっち来んなよ。こっち来んなよ。確かにダイヤモンドフル装備は、やけに多いな。多いからこそ、僕はあえて逃げるよ。なるほどな。たまにいたんだよ。なんでこいつダイヤフル装備なのにこんな強いんだろう。僕ネザライトなんだぞって。でもそういうやつ多分ね、このダックアビス装備使ってたんだろうね。ダックアビス装備はダメージ軽減4のエンチャントついてるから、ネザライトのフル装備よりも当然強いわけですよ。そして今のところ1キルです。確か、このキット使うためには200体キルしないといけないので、この動画のうちにあと9体は殺していきたいところですね。うわっ!なんだ?おー、すげえ、春って感じがするよ。あたりにあるチェストから様々な防具や武器を手に入れておきましょう。ダイヤモンドのチェストプレート手に入れてたからね、さっき。ほら。だからこれ使って遊んでいきたい。お前、僕と戦うのか?はは、お前が遊んでるのはダックアビスそのものだ。ダックアビスがカスタムしたダックアビスのキット。ダックアビスとかいうめっちゃ PVP が強いプレイヤーがカスタムした内容で、そのプレイヤーが大好きな武器を使ったキットなんだ。ので、他人が僕と戦って勝てるわけがなかろうに。ダメでした。逃げられました。ぐすくそ。最強の装備を持ってたらなかなかね、僕と戦ってくれる人がいないんだよね。だから非常に困ってちゃうんですよ。はっはー。やば。多分ね、ダックアビスキットめっちゃ強いわ。タンクキットって言ってね、ネザライトのフル装備のキットだったり、エリトラキットって言って、エリトラが使えるキットだったり、いろいろと試してきてはいたんだけれどもね、やっぱ純粋にこれが一番強い気がする。理由?だってさ、普通に考えてみ。エンチャントダメージ軽減4だよ。マインクラフトプレイヤーが最強装備作るって言ってた時必ず手に入れる、そんなエンチャントなわけじゃないですか。普通の攻撃力を 40% 以上軽減するんですから、もうそれは最強ですよ。もうね、ダックアビスキットはね、金の人参を普通に主食として食べるんです。
そうやって媚びへつらったって無駄だよ。僕は強者になった瞬間、他人に媚びをへつらうのをすぐにやめ、そして自分が媚びをへつらう対象となるわけなのです。最高、このキットマジ最高。ビロ KD2.86 です。つまりキル数がめっちゃやばいってこと。いやっほーい。え、どうしよう、ちょっと無双ゲーだな。これ逆だね。僕がラスボスのパターンになっちゃいましたか。僕がラスボスになっちゃって、今までみんなと一緒にね、協力をして倒していた対象に僕自身がなってしまった。そういう漫画的なノリですね。地区風の矢ってのがあるな。じゃあこの地区風の矢を使って弓打ってみようかな。このね、地区風の矢ってどういうのかっていうと、当たった相手が地区風というエンチャントつきます。で、その地区風ってのが何なのかって言いますとですね、攻撃し、死んだ時に爆発が起きるんです。やってみましょうか。は、は、ほらね。これがすごい楽しい。複数人でいる時とかによくこのキットを使うことによって、その一人が地区風によって爆散したぞみたいなことが起きるんです。ほら、ダメだよ。ダメだよ。そんな、ダメだよ。何やるのか。やるのか、お前。来るのか。来るのか、この野郎。おい。うん。ほら。ほら、やるぞ、この野郎。ほら、やばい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 。地区風の矢を使っているせいで防御ができない。くらい。で、この地区風の矢を使うことによって、お前は死んだ時に、よっしゃ、爆発し、他人と距離を取ることができる。お前ダイヤモンドフル装備かっこいいじゃないですか。私に、くれよ。痛い。ちょ、たま。危なかったぜ、クソが。ふぅこういうこともありますね。やっぱたくさんの人に同時に狙われたりするとちょっと厳しいものがあるというか、なんというか。くれい、ゆっくれ。ダメだよ。僕と攻撃をね、そうやって避けようとするな。ダメだよ。ダメなんだからね。はっ。これでクリティカルを多く出しながら相手と交戦するっていうのが、一番、いい。よし、一人死んだな。あいつはエンダーパールの落下ダメージによって死んだと思うわ。その場合、コインは手に入らないから、ちょっともったいないんですよね。あ、やばい。ダイヤモンドフル装備だ。ちょっと怖いから逃げますね。やるか。おら、どいしょ、どいしょ。ふぅ。ねえ、どうしよう。僕負けないかも。皆さん、このサーバーに来た時は、やっぱサバの運営であるダックアビスさんと全く同じ装備を着るってのが一番いいですよ。これはね、PVP の強さとかではなく、武器の強さで圧倒できるので、もう完璧。なんか、ダックアビスさんちょっと気持ち悪いね。何がキモいってさ、自分の名前を使ったキットをさ、極端に強くするっていうところが、なんか妙に幼稚さというか、子供らしさを感じてしまって、少しだけ怖いです。まあ、逆に言うと、僕がダックアビスさんの立場になった場合、高端キットとかってのを作ったら、どういうキットにするか考えたらやっぱ、まあ、こういう思考にはなるわな。僕の場合は、全身ネザーライトのフル装備に最強のエンチャントつけますね。だから、ダックアビスさんよりもよっぽど、価値は悪いです。で、ここで、中のスプラッシュポーション。いや、くそ、ラグくて、僕に当たりませんでした。ほら、ふっ。あ、お、ディディじゃん。ディディいるよ、ディディ。ディディいるよ、みんな。みんなディディいるよ。ディディんこと倒すわ。ディディんこと倒すね。あ、いや、あらよ。あらよ。よーし。実はこのサバ、ブロディディさんもいるんですよね。まあ、本物ではないんだけどね。で、金の人参持って、まあ、この装備で金の人参は正直いらないんだけど、おい。一旦、しょうがない。そんなに人が来るんだったら、最終種兵器。力のポーション。ピューン。くれ!しゃあ。力のポーションだ、僕は。なんだお前、モデレーターか。モデレーターのことを僕倒すよ。おら、うわ、ダメだよ、モデレーターダメだよ、それ。ダメだよ、うっしゃ、ああ、倒し、今、せっかく力のポーション手に入ってるんだ。ちょ、やめてね、プレミアさん。プレミアさんって、かつ MCID に PVP ってついてるってことは、相当な猛者と見ました。僕は、ああいう輩とは関わらないようにします。相手が僕に対して、殺意満々で向かってきたときは、僕は倒すよ。でもね、そうでない時は、あえて倒さなくて、ちょっと!やめて!やめて!なんでみんなして僕のことを攻撃するのさ。僕なんかしました。はい。僕は何かしましたよ。
何かしたけれどもね。でも PVP サーバーですから、いいじゃないですか。ほら、まず DD から倒そう。DD をまず最初に倒します。よし。で、次にプレミアさんを倒しましょう。こいつ確かに強いですね。他の人よりも明らかに武器を避ける頻度というのが圧倒的に高いです。が、当然のように倒してしまいます。素晴らしい。そして、ゴミがね、これ多いので一旦捨てて、で、またたくさんのね、うぞうむぞうがやってきたんで、その人たちにももう一網打尽にしましょう。皆さん、ダークアビスキット強いです。他にもね、ドリームキットとかってのがあったんだけど、今回はダークアビスキット使いました。やっぱダークアビスキットが、一番強いですね。ダークアビス万歳って感じ。まあ、ダークアビスがどういうプレイヤーなのか僕自身分かってないんだけどね。ちょっと待って。やばい！ねえ、ダイヤフル装備は効いてない。ダイヤフル装備は良くないと思うわ。ダイヤフル装備は、そんな、やってきて、いいもんじゃありません。ふっ、危ない。もう、やめてよね。あ、でも大丈夫だ。ほい、KD がさ、2.9 になるぞ。2.9 になるまで戦うか。やんの、お前、やんのか。ほら、ダイヤモンドフル装備か？僕と戦うのか？え？僕の方がお前よりも火力があるんだぞ。この野郎。金リンゴでやろうとしたって回復するんじゃないよ。え？僕はせっかくお前よりも強いんだ。通常プレイだったら確かにあんたに勝てないかもよ。武器的な意味でな。まあ、通常のプレイで同じ装備差だったら勝てるかもしれん。でも今回は、お前も僕も、同じ装備武器。そんでもって、僕の方が圧倒的なアドバンテージをある。何しろ、力のポーションを持っているからね。ダメだよー。そうやって回復するのは、ダメだよー。長引きそうだな、お前との PVP は。じゃ、一旦逃げる。一旦逃げるから。一旦逃げるから。耐久力なくなっちゃうでしょ。耐久力っていうものがありましてね。その耐久力がゼロになると、どんな最強の装備だろうが、まあ、やられてしまうんです。お前、前よく見た気がする。やだ、やだ、やだ。こんなところで、やられたくない。こんなね、溶岩に落とされて死ぬとかっていうね、クソみたいなことが起きていいわけがないんだ。やだ、やだ、やだ。ああ、やばい。どうしよう。僕、エンダーパールで来たの、やめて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 、やだ、やだ。よし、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 よし。やんのか、やんのか、見てろ。はっ、ノックバックの金の剣、やばいよー。ノックバックの金の剣持ってたからね。耐久力が1しかないから、1回殴ったら壊れてしまうんだけれども、まあ、それ以上に相手と、あああ僕のことを倒したやつは、ヒーローと崇められるだろう。コインはなかなか集まった。ということで、今回はここまで。今回はダークアビスサーバーのダークアビスキットを使ってダークアなビスビスやってきたけれども、いかがだったかな？いかがだったかなと言われてもね、強い装備のやつが真っ当に強かっただけなんだけれどもね。多くのプレイヤーが魔王であるコウタ大魔王のことを倒そうと力を合わせて一喜一憂楽しく戦っている姿を見ると主人公のようなものを感じたよ。僕は悪役な。悪役の方が好きなんだ。そんじゃあ最後にデフォルト装備になってダイヤモンドフル装備のやつとお前ずるいぞずるいぞそうやって。あ、でもいなくなったラッキー。ほら。じゃあ最後に DD と戦って終わりますか。よう DD。お前とはさっきからよく戦っていたな。がしかし、同じ装備になったとしても僕の方が強いんだよ。あれ？ディディ？ディディ？あ、死んだっぽい。